お客さん、これからどこ行きましょう。南だ、南へ行くぞ。何かあるの。北は来れる、戻る気はねえ。ほな、南に向かいます。捕まっててやき、おい、ケットシ、当たり前みたいな顔して一緒にいるが、てめえは何なの。僕はシンラカンパニーの子会社、シンラリゾートのくすぶり社員です。おかげさまで偉いなよ、くすぶらせてもらってます。シンラの犬か。猫です。猫ですか。しかし皆さんみたいな人初めてですが、興味津々、好奇心大爆発。僕は人が好きなんやな。僕は人が好きなんやな。笑わせるな。カッカセント、せっかくのドライブ仲良しましょう。バレット、スカーレットはつかぶっ倒すんでしょう。その時は私も一緒だからね。おう、てかお前がぶっ倒れそうだな。この苦しさも全部ぶつけてやる。あの女への憎しみ、私がかき集めてやるから。大きいかい。おい、まさか、ちょっと、おう、おい、止めろ。ちょい待ち、中で吐かんといて。大丈夫？ああ、無理。どうする？クロマントの人たちも見当たらないし、当てもなくバギーでうろつくのは。無理。こんな時は。Hey you！ 皆さんの未来占うでー。ラッキーフードはキノコ。キノコ？キノコ、キノコ。あ、バレットハン、確かコレルマコードの話してませんでした？ウェポンがどうとか。ん？お前にしたか、そんな話。実はこの辺りにも稼働停止したマコードが一つ残っとるんですわ。マコード、マテリア？はい、はい、マコール目指すの大賛成。ま、確かに気にはなるな。ここからもうちょいかかりますけど、どないします？行ってみよう。あ、クラウド、運転変わって。ほな、目指すは緑が生い茂る南の大陸、マコーロ見学ツアーと行きましょうか。
思う。
やっ、カズマはいいな。いいな。
悪く思う。Yeah!
悪く思うな。近くの村の特産品がなんやかにゃーんとキノコなんやろ。これが、なるほど、マコールにキノコか。大丈夫かさ。見て、あそこ森だよね。ビンゴー。ユキハ、もうちょっとの心配で、イエーイ。
歩きましょう。マコールまでそう遠ないんで。せや、マコールの近くに小さな村もあります。どうでしょう、マコールは逃げませんし、まずは村で一休みなんて。うん、そうしよう。うん、クラウド、どうしたの？この森、知ってるような気がする。ほらほら、もうすぐコンガガ村へで。早く行こう、お腹ペコペコ。ラッキーフードはキノコだね。ミッドガルじゃ高級品ですからね。この辺じゃ業産取れますけど。この村に何の用？なんだ。ごめん、ちょっと知り合いに似てたから。変わったご一行ね。こんなところに何の用？マコーロの調査団ではなさそうだし。マコーロの見学です。せやから見学団。なるほど。ようこそゴンガガ村へ。私は青年団長のシスネ。びっくりさせてごめんなさいね。村の警備が仕事だから。みんなは持ち場に戻って。はい、はいはい、丘の上からマコーロの様子が見えるわ。慰霊碑見ていてね。おおきに。こっちよ。見ての通り静かな村だから面倒は起こさないでね。自然が豊かでいいところよ。お客はほとんど来ないけどね。よその人を見たのは久しぶり。
ありがとう。これ何？3年前ゴンガガマ航路が爆発したんですわ。原因は施設の老朽化です。点検と整備をちゃんとしていれば事故は防げたはずだけどね。死んだ怠慢か。でもこの慰霊碑はシンラが建てたの。珍しいこともあるもんな。ここの復興担当者が決まりはったんでしょうね。ね。なことで罪が許されるわけじゃねえけどな。長旅で疲れたでしょ。魔航路見学の前に一休みしていったら。ええんですか？あそこが私の家。一応客間もあるから好きに使って。んじゃんじゃ遠慮なく。私もちょっと行ってくるね。うん、あなたも体は大事にね。そこら辺に生えてるゴンガだけは野生だから取っちゃって平気よ。ミッドガルでは高級品でしょ。私もここに来たのは事故の後なの。ミッドガルと比べたら何もないのに、ここの方が豊かな気がする。そこら辺に生えてるゴンガだけはミッドガルでは高級品でしょ。キノコ類は見分けが難しい。ゴンガだけに見えても危険な毒キノコの場合もある。私はこの花で簡単に見分けられるが、クラウドはどうかな。どれがゴンガだけかわかるか。右だ。当たりだ。やはり本物は香りが違う。ここの土は気持ちがいい。命の力が立ち上ってくるようだ。ここの土は気持ちがいい。命の力が立ち上ってくるようだ。さあ、今日は昔の話。いい曲だな。笑える。自分で作ったのか。クラウドセンスあるじゃん。そうだよ、作詞作曲ユピーちゃん。もう一曲あるけど聞く？もちろん。よし。ママママママテリアちゃん、テテテテテテンカマリ、モモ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 モリオモリ、モモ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 ドキュモリドキュモリ。うちの野菜。
いろいろ落ち着いたらよ、こうして畑作って暮らしていくのも悪くねえかもしんねえな。マリンと一緒に畑仕事か。何植えてみっかな。キノコだろ。なんだよ、ラッキーフードか。信じてんのかよ、ナモン。あ、でもよ、ゴンガだけで大儲けも悪かねえな。この星にもまだ力は残ってる。俺たちで守ってやんなきゃな。この星にもまだ力は残る。俺たちで守ってやんなきゃな。動物たちに餌はあげないでね。サルーンにようこそ。受けて立ちます。ゴンガ岳の風味は手間をかけるだけ増すんだ。マッコーロから妙な音が響いてきて。マッコーロへ行くならシスネ団長に許可をもらってください。チョコボたちのブラッシングの時間だ。マコールの黒いやつ、モンスター図鑑に載ってないんだ。青年団は今、マコール近くの異変を調査してるんだ。この村の特産品は、ゴンガ岳っていうんだ。あ、クラウド。おや、お連れさんかい。どうぞ。ん？その目はもしやソルジャーかね。え？ああ、うちの子を知らないかい。ザク、大丈夫かい。ああ、誰だって。ザックス、ザックスウェアだよ。ザックス、いや知らない。生意気なこと言って飛び出したきりでね。最初のうちは手紙をよこしたが、あなたが来た時もてっきり手紙にあったガールフレンドかと思ったの。しつこく聞いてごめんなさいね。
ザックス、ガールフレンド大勢いると思います。楽しくやってるならいいんだけど、頼りがないのはなんとやらっていうしね、うん、そうですよね。もしも息子に会ったら連絡だけでもするように伝えてくれんか。もちろんです。クラウド、失礼しよっか。もう行くのかい？何にもなくてごめんね。いいえ、私も突然来ちゃって。何も何も。さあ、戦争で活躍すれば新聞に載るんでしょ。村にも届くといいんだけど。戦争の英雄なんて不謹慎よね。戦争で活躍すれば新聞に載るんでしょ。村にも届くといいんだけど。ああ、君か。ザックスからは何の連絡もないよ。戦争の英雄なんて不謹慎よね。まったく、戦争が始まる前に顔くらい見せればいいものを。ああ、君か。ザックスからは何の連絡もないよ。クラウド、私何してるんだろう。ザックスの話したよね。ほら、好きだったとかそういう話。ああ。ここふるさとだって聞いたことあって、ちょっと似てるかもって声をかけたらお父さんだったの。ご両親の気持ち何にも考えてなかった。お家にまで上がり込んで寂しい思いさせて。二人とも嬉しそうに見えたけどな。ありがとう、優しいね。そいつのことまだ好きなのか。なんというまっすぐな質問。そうだね、嫌いになる理由ないもの。何にも連絡もないって。そう、エアリスを放っておくなんてどうかしてるな、そいつ。ん？ソルジャーなんだよな。それなら可能性としてもう死ぬ。クラウド？悪い、少し休む。クラウドね、ザックスのこと全然知らないみたい。とにかく休もう。ゆっくり休んで。
ゆっくり休んで。星の民よ。ああやってキノコを干すとね、いい出汁が取れるんだよ。スープに煮物に、あ、炊き込みご飯にしても美味しいの。クラウドはどれが食べたい？煮物かな。あ、ママが言ってたよ。クラウドのお母さんの煮物はとびきり美味しいって。どんな味だったか今度詳しく教えて。毎日ゴンガ岳の出汁でお料理か。贅沢な暮らしだね。毎日ゴンガ岳の出汁でお料理か。暮らしだね。キノコと畑の村。聞いたか？ああ、ウェポンだな。もしかして、あれがあなたたちの目的？な、そんなとこだ。よく聞こえんのか？何日か前からかな。青年団で調査に向かったんだけど、見たことのないモンスターがいて、近づけなかった。黒くて、うじゃうじゃ飛んでるだけなんだけど、なんだか嫌な感じでゾッとするの。うじゃうじゃだとよ。姿が見えたのか？あ、ええ、見た。見えたわ。それがどうかしたの？フィーラーだろうな。ふっ、面白くなってきたじゃねえか。うんうん、早く行こう。てめえは留守番だ。はあ？なんで？どうして？ひっかき回されちゃたまんねえ。悪いが捕まえといてくれ。荷が重そうね。さっさと行って様子見て戻ってくる。だから俺とクラウドたちで生きてえが、どうだ？わかった。急ごう。ティファたちは村を守ってくれ。応募！応募！
見張りには伝えてあるから、何かあれば村は私たちで守る。マコーロお願い。マコーロは南よ。マコーロに何も起きないで。団長から聞いています。お通りください。フィーラーもいるさ。そのフィーラーいうのは何ですか？運命の番人、運命の怪物その目の前にある行動を修正する存在だ。しばらく見てなかったよな。今の運命は位置付け。なんや、けったいな話ですな。先に手を打つ。容赦はしない。金庫くるぜ。いい勝負でしたにゃ。マコーロがある土地はもともとエネルギーが豊富やから。どっから入るよ。フィーラー、以前とは様子が違う。そうか。さあ始めようか。
どのくらいかしら。はっ、半時ほどかと。どれから使おうかしら。出番があるでしょうか。おバカさんね、出番は作るもの。先に手を震えろ。先に手を砕け。なんとかなったわ。
と会ってどないしたいんですか。もちろん一緒に戦う。誰と戦うつもりです。敵は誰なんです。もちろんマコーロも止めてる。マコーロはともかくセフィルスは5年前に死んでますけど。でもいる。お前も一度戦えば分かるさ。にわかには信じられませんな。これは想像以上やわ。見ろよ、マコーロは死んでるのにあんなところまで魔鋼が来てるぜ。やっぱり増えてるんだ。マコーロを止めたのは無駄じゃなかった。それとこれとは。早く済ませよう。魔鋼が気に障る。ゲルニカですと。くそ、死ぬか。お前が呼んだんじゃねえだろうな。超超エンザイア。なんなのあれ。魔法の匂いに釣られて小映えが高っているんだ。スカーレット。お宝探しの前にお掃除しなくちゃね。やれるよな。問題ない。
必ず。はっ。
間で上行こう。
に届け。気をつけてね。はいはい。このロケ。うまく使って。これ
クラウド、もうやめて。騙されるな、クラウド。傷はなかった。傷はなかった。本当にティファなのか。本当はティファじゃない。また傷の話。傷なら見せたでしょ。なかった。かつてジェノバは愛する者、恐れる者の姿で人に近づき欺いた。クラウド、ティファ、ティファ、ママ、パパ、ティファ、こっちだよ。ティファ、おいでよ。ティファ、一緒に遊ぼう。Thank you.
ってるの？ねえ、ここは？ライフストリーム？危ない！
しよう、しっかり。大丈夫。生きたい、生きる、生きてやる、そう強く願うんだ。起きなさい、ティファ。君の命はたくさんの人の思いでつながった。ティファ、ティファ、まだ戦いは終わってねえぞ。みんなを呼んでくる。ねえ、人は死ぬとニブル山を越えて旅立つって覚えてる？ああ、子供たちを山に行かせないためのデタラメだ。
ティファは信じてたよな。ううん、私だって半信半疑、でも無理やり信じた。それくらいママに会いたかったの。エミリオたちが応援してくれて、みんなで登り始めて。でもあいつらはティファを残して帰った。そうみたいだね。覚えてないのか。途中で崖から落ちて頭打ったでしょ。それから半年ぐらいの記憶がちょっと混乱してるの。みんながいろいろ教えてくれたからそうだったんだみたいな。どう聞いたんだ。クラウドがそそのかした。でも思い出したよ。クラウドは私を守ってくれた。ありがとう。あの日のクラウドは英雄だったね。そんな資格はない。あの日は一緒になって崖から落ちた。昨日は魔航路に突き落とした。時々自分が分からなくなる。知っていて当然のことを知らなかったり、知らないはずのことを知っていたり、俺が何人もいるような感じなんだ。どれが本当の俺なのか分からなくなる。うん、ソルジャーは劣化するらしい。俺は劣化しているんだと思う。多分急速に。クラウドは大丈夫だよ。今度は私が守るから。心配かけてごめん。あ、ぼちぼちでんな。またってことは、ライフストリームの中には星と黒いフィーラーの戦いがあって、黒いフィーラーはセフィロスじゃないかってことか。うん、私にはそう思えたって話だけどね。星の中の戦い、どっちが優勢？星、ライフストリーム、そう思う。そうなんだよ、そういうことなんだよ。星が戦ってるんだ今この瞬間も。命燃やしてよ。あー、今こそ星の悲鳴が聞こえるぜ。セフィロスみたいな、あんな人だかなんだかわからない奴と戦うんだ。それには星の力が必要になる。俺たちは星を助け、助けられ、共に戦う。そうだろ。うん、きっとそう。なんだかとても壮大な話ね。そういう話をするならおあつらえ向きの場所があるわよ。コスモキャニオンのことか。生命学の聖地。そういやこの辺りだったか。そこマテリアはある？マテリアがあるなら行く。太古より星の力と知識が集まる場所だ。マテリアくらいいくらでも。オッケー、行く行く。レッド、なんだか嬉しそう。
故郷なんだ。じゃあ、一丁聖地巡礼と行くか。コスモキャニオンへ向かうなら、まずここに行ってみて。村の近くにある国営飛行場跡、そこから野良飛行機が出てるの。村の南にあるゲートを出ればたどり着けるはずよ。それから、この子はファンゴ、すっかりあなたたちに懐いちゃったみたい。よかったら連れて行ってあげて。何から何までありがとう。どういたしまして。他に必要なものがあったら村で揃えていってね。飛行場へはチョコボを使っていくといいわ。忘れ物はない？コスモキャニオンまでは遠いから準備はしっかりね。飛行場へはチョコボを使っていくといいわ。せや、ついでに掲示板も覗いてみません？何でも屋さんのお仕事、実は僕憧れてたんです。遊んでる暇はねえぞ。遊びやなんて、皆さんのお役に立ちたいっていう純粋な気持ちを広いわ。どうだか、シンナの言うことは信じらんねえ。本がサルーンで休憩しようぜ。どうですか、昨日の夜やあんなに熱く抱きしめてくれはったのに。マリンと間違えただけだろうが、紛らわしい言い方すんな。ここが飛行場みたいだね。穴ぼこポコポコ。こんなん離陸も着陸も無理とちゃいます？ここまで来て無駄足？あれ何かな。共和国時代のテレボックスですな。調べてみます。御用の方はのろしをあげてください。ブロンコ航空のろし、これか。何かわかった？のろしをあげるらしい。のろし？知らないの？これだからお嬢様は。ここは私に任せなさい。まだ？こうなったら奥の手。さあ、いでよ飛行機。シュッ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 。やったー、本当に来たぜ。コスモキャニオンに行きたい。おい、喋った。どういう仕掛けだ俺ら。まあ、大空をかけてらそういうこともあるわね。ヒーフーエインオーバーだ。
でもまあ乗って乗れねえこともねえ。危険手当込みでこいつでどうだ。近頃なんだか暇でよ、この手に金を握るまで待ってるぜ。前田リー、俺の指示通り乗り込んでくれ。重量バランスってもんがあるからな。しっかり捕まってろよ、落っこちても拾わねえかんな。どういうことだ。私の研究に賛同し協力を名乗り出るとは君は実に優秀なソルジャーだよ。おっと、じっとしたまえ。失敗しても責任は取らんぞ。物分かりのいい君には特別な処置を施してやろう。英雄になるための処置をな。昔は何年もかかったが、今では18時間、たったの18時間だ。それもこれも全て私の功績。技術はこの私の手によって日々進歩しているのだ。まあ手早く済ませる分デメリットもあるがね。オリジナルは今となっては貴重だよ。
に案内できんのはここまでだ。これ以上は近寄れねえから、あとは適当にやるかい。次に頼むときはどうすりゃいい。のろし上げろ。滑走路があれば最善を尽くす。またのご利用を。谷まで案内しよう。次の出港はいつだと？バーザーウィン！バッタの海にも申し訳ございません。本日満室となっております。お気をつけて、行ってらっしゃいませ。歩き疲れる前に、ウィリーはどうですか？いらっしゃい。朝のビーチ。本日は、またのお越しをお待ちしております。またのティファー！あり！迷子にならないように、ちゃんとついてきてくださいね。ばかりなんでちょっと散らかってますけど、なかなかいい感じなんですよ。いや、話すと長くなるんですけど、意を決してミッドガルを出たものの、諸君なし、金なし、彼女なしの八方塞がり。ゴミクズよろしく路地裏に転がってたら、カポの市長に声をかけられて、仕事がないならって特別に格安物件を紹介してくれたんです。売り値はなんと相場の半分。その上ドーンと融資までしてくれて、俺も感動しちゃって。皆さん、ようこそシーサイドジョニーへ。お部屋は
悪いな、留守番だ。お兄さん、そんなボロ屋よりもっといい宿紹介するよ。中見たでしょ、こんなボロ屋。今時こんな手に騙されるやつがいるなんてね。いいマテリア入ってますよ。コースター、お兄さんお一人？せっかくビーチ。バテリア一丁。海を楽しむ準備はバッ。単独行動はやめた方がいい。出かけるならティファを誘おう。マテリア一丁。大将に勧められるとは。ついてられるな。お姉さんたちはこれからビーチへ。リゾン。マテリア一丁。私の助手にならんかね。生活はシンラカンパニーが生涯保証しよう。どうしよう。今考えている実験には女の助手が必要でね。そう、新たなる英雄の創造だ。さすが博士。英雄には万人がひれ伏す美しさが必要なのだ。英雄は資質や功績だけではなく、印象に対して与えられる称号。どうすか？倒すしかない。抱きつけきた。どうせことなく。
しむ約束の力を覚えて。行け。何なんだよ。やっぱりちょっと待った。ねえ、本当に本当に私を仲間に誘わなくていいの？一緒に来るか。そう来なくちゃ。しょうがないにゃん。仲間になってやるか。よろしくね、ユフィ。入ってますよ。
がこの村の特産品。こんなところかしらね。お兄さん、ちょっといいかい？急いで。ほら、マコーロの周りに黒い変なのが出て、この辺りにも突風が吹いたでしょ。もともとオンボロだったのもあるんでしょうけど、あちこち穴が開いちゃって、中にいた鶏たちもみんな逃げちゃったの。小屋は直したけれど、これからどうしようかしらね。みんな元気にあちこち走り回っちゃって、おばあさん一人じゃ連れ戻すのも一苦労よ。鶏を集めればいいんだな。ああ、ありがとう。鶏たちのお気に入りのカンカン、これでうまーく興味を引けば小屋までついてきてくれるはずよ。オイラの花の出番だね。ああ、任せる。3匹はまだ村の中にいるみたい。近くを探してみよう。みんなが帰ってくるまでの間に小屋の掃除でもしておこうかしらね。カンカンで興味を引けば、あの子たちを小屋まで連れてこられるはずよ。慌てず、ゆっくりね。駆け引きが大事よ。ピッピピちゃんとピーちゃんは元気なのが取り柄で、ピッピちゃんはちょっぴり暴れん坊さんなの。みんないい子なのよ。カンカンで興味、慌てずゆっくりね。あいつは、おいしくない。いた。
もう、せっかく見つけたのに。餌をしっかり太らせるんだよ。脂が乗って甘いお肉になるからね。この子食べちゃうの？かわいそうだけど、食べちゃっても星に帰ってまた生まれてくるんだ。もう、せっかく見つけたのに。ちゃんだけね。どこまで行っちゃったのかしら。ピッピは飛行場の方まで逃げちゃったみたい。モンスターに襲われてないか心配だよ。行ってみよう。この村はみんな家族みたいなものなのよ。
突破する。頼んだぞ。はいはい、うまく使って、備えておこ。頑張って行こう。行けそうかな。仕方ない。マジ？もう手並み。頑張るね。そっちは大丈夫。カチンと。落ち着いて。無駄無駄。ついてこれない。お願いです。俺強くなりたいんです。皆さんで俺を強くしてください。俺は蘇鉄と言います。青年団です。団長から皆さんのことを聞きました。皆さんは神蘭の最新兵器を退けるほどの実力をお持ちだとか。やっぱり評判になっちゃった。ま、控えめに言って。その通り。ぜひ俺に戦い方を教えてください。ザックスみたいに強くなりたいんです。悪いな、ここには立ち寄っただけだ。どうかお願いします。え、あら、あたし？シスネ団長と同じその手裏剣、一目見た時から頼むならあなたしかいないと思ってました。どうか稽古をつけてもらえませんか？そうだな、ま、どうしてもって言うなら。マテリア1個で頼まれてあげなくもないけど、私の稽古は厳しいよ。ぜひお願いします。うむ、心意気やよーし。準備ができたらあそこに集合だ。弟子1号。はい、準備は万端です師匠。おい、気になるなら一緒に来れば弟子2号。ひしひし。忍びの基本は体力にある。ってことで早速実践訓練だよ。
忍びたるもの、いざって時に仲間のもとへささっと駆けつけられないとね。はい、師匠。よし、じゃあ訓練スタート。ほらほら、精神統一、出たなくせもの。手本を見せてください。砕けろ。覚悟はいい。失せろ。解放するぞ。落ちてきて。もう一度行きましょう、師匠。出たなくせもの。お手本を見せてください、師匠。手抜け。油断したな。やっ、くっ。焼き切るんだ。どけ、沈め。届け。よし。はっ、くっ。それだ。よっ。進みましょう。忍びを隠すなら森の中。必殺。容赦はしない。勉強させてもらいます。砕けろ。今だ。沈め。この調子で行きますよ。まだまだジョのジョのジョジョジョの口だよ。出会え、出会え。知らないよ。渦巻き。消えろ。はっ。えい。やりましたね。程度で情けないな。私ちょっとその辺見てくるから適当に休んでて。テテテテテ。強さの前に体力をつけろ。ザックスもそう言ってました。ここザックスの秘密の特訓場だったんです。秘密って言っても村の人たちはみんな知ってましたけど、成長してないと笑われちゃうな。これ
ザックスに教えてもらったんです。体力、筋力、持久力、体力、筋力、持久力。そうじゃない、膝を曲げる角度で負荷が決まる。尻と太ももの筋肉を意識するんだ。はい。ザックス、元気にしてるのかな。勝手にやめるな。隠れろ。やっ、先に手を打つ。やれ、そっちは任せる。いいとこ見せなきゃ。あぶり出す。備えて。おこ、いいとこ見せて。協力してこう。バンバン。これで相談してたんです。青年団。またお待ちしてますね。
かるんだ。何があった？料理中だから気をつけて。何かが足りない。大事件の匂い。行こう、邪魔になる。ちょっと待って、ご馳走するから食材集めを頼めるかな。ねえ、何が必要？あ、トーガンさんのお野菜。ちょうど村に売りに来ている頃だから探してみてくれる？村の入り口の広場のあたりにいると思うんだけど、トーガンさんの野菜は美味しいって評判なの。村の入り口の広場のあたりにいると思うんだけど、トーガンさんの野菜は美味しいって評判なの。村の入り口の広場のあたりにいると思うんだけど。いつも新鮮なお野菜をありがとうね。おじいさんにもよろしく伝えて。あの、今のって…トーガンじいさんのとこのゴーヤちゃんよ。ああやって時々畑で作った野菜を売りに来るの。野菜は村でも作ってるけど、おじいさんのとこのは格別に美味しいのよね。ゴーヤちゃん、追いかけよう。ケッタか、ご苦労さん。こんにちは。なんだ、村の人間じゃねえな。はい、あのお野菜を分けてほしくて来ました。よそ者には売らん。村の分を賄うだけで精一杯だからな。その格好、あんたら都会から来たんじゃろ。畑の何たるかもわからんもんに手塩にかけて育てた野菜はやれん。ケレケレ。全然詳しくないけど、でもこの子たちが幸せなの分かります。いい加減なこと言うって。じゃあこいつは何と言ってる？土が本当にいい土、おかげでぐんぐん根を張れるって、そう言ってます。そう怒ってくれるな。別に意地悪してるわけじゃないわい。今日の分の収穫はもう終わっちまっとる。残りもんでよけりゃ好きに持ってけ。ありがとうございます。大切に使いますね。話せるようになったんだな。美味しいゴンガダケのスープ作りたいの。お野菜の他に何を入れたらいいですか？まず何と言っても、ええゴンガダケだな。原種に近いマゴンガダケなら香りも味も段違いだ。マゴンの丘に登って直後に匂いをたどらせれば見つけられるじゃろう。スープならな、3本ありゃ十分だ。一本取れたら、そこからまた匂いをたどれば、他のマゴンガダケも見つかるはずだで。匂
酔いに釣られて集まってくるモンスターもいいから見つけてけ。あとは塩だな。素材の旨味を引き出すには程よい塩加減で味を整えるのが大事だ。俺と同じ色の岩塩を探してみ。俺ゴーヤ案内してやる。あちこちぶん殴ったりしてねえか。まあたまにな。そんなことすら衝撃で骨が持たねえ。でも見ろ、ここだ。この特殊なシリンダーで衝撃を吸収しちまうんだ。なあ、どこの誰が作ったんだ。古い知り合いだ。今はどこにいるんだか。ああちょい待ち。悪い悪い、俺は伊蔵ってんだ。究極の武器を目指して試作を続けてるんだが失敗続きだよ。でもあんたのおかげで一歩前進できそうだ。勢いのあるうちに作りたいな。あんたらちょっとそこいらで材料を集めてきてくんねえか。ま、材料探しくらいなら手貸してやってもいいぜ。それありがたい。材料の調達場所をメモしておいた地図が物置小屋にあるからよ。まずは小屋に行って地図を探してみてくれよ。この腕にあんなに食いつくとはな。
大抵見て見ぬふりだ。変わり者だ。確かにな。でも俺も丸くなったぜ。昔だったら邪魔くせえってぶっ放して終わりだ。昔だったら、伊蔵が言ってた地図ってのはこれだな。じゃ早速調達に行こうぜ。確かこの辺だったな。落ち着いていけ。お任せあれ。いや、うまくそっちは大丈夫。ここからだ。気負いすぎる。頑張るね。これでよし。散々無茶してきたが、故障一つしたことね。確かに大したもんだぜ、相棒。砂漠に出たって。リオ、なんか困ってんの。おじさんとは口を聞いちゃダメなの。そうか。じゃあよ、このおじさんに話してみろ。こう見えて強いんだ。何でも解決してくれるぜ。な。子供に優しくすんのが大人の役目だ。覚えておこう。それで何があったんだ。あのね、ピオちゃんがどこか行っちゃったの。ピオちゃんは仲良しの小鳥なんだよ。おじさんみたいに髪がツンツンしてて。それってクラピオのことじゃねえか。クラピオ？その鳥の名前だ。モンスターに襲われていたのを助けたんだ。そうだったんだ。みんな、ピオが砂漠の方に行ったってジージが見たんだ。砂漠？どうしよう。おじさんたちに任せろ。見つけてやる。本当？おうよ。ジージが言うには、共和国時代に使ってた鳥小屋が砂漠にいくつか残ってるんだって。そこに罠を仕掛けるといいって言ってた。罠になるバードトラップはアイテムクラフトで作れるよ。安心しろ、鳥の罠ならもう持ってるからよ。本当？じゃあ、あとは砂漠に仕掛けるだけだね。よっしゃ、クラピオ探しと行くか。あんたに懐いていたからな。
まあそれもあるが、俺は村にでっけえ借りがあるからよ。少しでも返してんだ。魔鉱炉の爆発はあんたのせいじゃない。んなことは分かってる。そもそも魔鉱炉の建設だって言い出したのはシンラ。俺は乗っかっただけだ。そうだな。てな、責任逃れの口実ばかり考えた時期があった。でもな、それじゃあ俺の気が済まねえんだ。コレルに関してはとことん背負う気でいる。ほどほどにしてくれ。クラピオ探しも罪滅ぼし、子供たちのためじゃねえ。結局俺のためだ。みんな、鳥の罠が完成したって。本当？じゃあ、あとは砂漠に仕掛けるだけだね。砂漠か。クラピオ、カラカラになってないよな。みんな、本当？砂漠か。トラップを仕掛けよう。しばらく様子見だな。残りの2つも仕掛けしまおうぜ。ミッドからにいた時はもっとシンプル。シンラっていう大悪人を。今は違うのか。進路をぶっ潰すのはもちろん変わらない。ただよ、奴は相手にがむしゃらになってたのも今目をそらしていただけなのか。星を救うっていうでっけえ目的の他に俺には向き合わねえといけねえことがある。村の連中で
はどう見えてるか知らねえが、こう見えて俺も変わったんだ。まずティファの説教が効いたな。スラムで出会った頃の話だ。マリンのことだ。ティファ意外だな。よっぽどのことだったんだよな。マリンには安心して眠れる場所と清潔な環境が必要だって怒ってよ。それまでは野宿だ。どうかしてる。猛省したぜ。で、次はアバランチ。冒頭機関車スタイルで走りながら考えて仲間を引っ張ってきたが、結局走るだけで考えてなかった。衝突や脱線が多くてよ、いらねえトラブル抱え込んで。ああ、今はそこまでじゃない。縁が俺を変えた。俺たちの出会い、クラピオとの出会いもきっと意味がある。大事にしようぜ。次がある。
くれるぜ。まだトラップはある。任せるね。